ソウルライダーライダーの、ケン・シェイパー、鍋島兄です。僕のタイプは、こうオールラウンドに、ノーズライディングからこうマニューバーまで、まあ両方の技が 100% に近いような、パフォーマンスができるボードを心がけて作っていますね。まあそのボード1本で、まあ、対応できるようなそういうコンセプトですね。シェイプを始めたきっかけは、選手として、まあ海外戦などまた日本国内をこう回ってきてて、自分が経験してきたものを今度はまあ選手側から作り側にも立ってみて、まあ今までの経験をまあフルに生かして、自分の感じたことをそのボードに伝わったものが、さらにこうボードを進化させるきっかけにもなるし、またそういうボードがあれば楽しくまあサーフィンができるっていうものを、サーフボードに、してみたいなと思ったからですね。これが今年の僕のモデルで、とりあえず、これはコンペモデルですね、僕の。よく、試合とかで、オールラウンドにどんなコンディションでも使おうかなって、メインですね、メインのボードになります。で、今年の僕のボードの特徴は、テールデザインをダイヤモンドです。で、これはまあ僕のまあ大好きなサーファーであるハワイのボンガ・パーギンスが教えてくれたんですけど、まあこれが調子いいよということで、ちょっと今年のモデルに使ってみたんですけど、まあ最初はすごくこの辺のやっぱカーブの感じが分からなかったんですけど、まあ2本3本削るうちにすごくこれも調子よくて、ビーチなんかでどんなコンディションでもこう対応できますね。それがまたこれのまたボードの面白さで、また新しいこのテールのそうですね、 G ターンの G の感覚がすごくたまらないです。シェイプに対しての思いはやっぱりそのベースはやっぱりその基本的なアンリモデルっていうタイプで2タイプですね。でその中でまあオールラウンドなタイプとでまあこんな日本のタイプっていう感じをメインに乗ってるんですけど、バービーして調子よくて嬉しい顔を見る姿がまた次の僕の2本目3本目という1本ずつ技術が上がっていく、またそういう思いも込めてやってます。